こんにちは、みくらです。10日間で城下町を作るチャレンジ。9日目、始めていきますね。ちょっとだけ振り返り。あちらが城下町と住宅街。合計3日間かけて作ったエリアです。川を挟んで奥がお寺と、温泉。この地域の観光業を、担っているらしいです。こちらは合掌造りの家と武家屋敷。塀のある豪華な感じに作ってみました。9日目、10日目は、こちら側にお城を作って、城下町を完成させていこうと、思います。聖地2時間がかかっちゃった。さすがに聖地の時間は1日縛りに、カウントしていないです。許して。今回は敷地の大きさに、合わせて城壁を作ります。次回、10日目で天守閣を作る予定なので、それを邪魔しない作りにしますね。まずは城の門を作ります。このワールドのシンボルになるお城の門なので、これまで作ったお寺や温泉の門に並ぶ立派な作りにしたいな。素材は樹皮を剥いだマングローブで高級感がある見た目にしています。ブロックを設置したり壊したりして、試行錯誤しながら作っているよ。柱の高さが12ブロックある門にしてみます。これだけ大きいと圧迫感があるので、門の窓代わりに頭皮のフェンスを使用しています。ちなみに大正ロマン風の建築をしたい場合は、フェンスを板ガラスに変えると西洋建築っぽさがちょっと出ておすすめ。お城には門番さんが欲しいので、アイアンゴーレムに来てもらいます。逃げないようにクリエイティブモード限定のバリアブロックで囲んでいます。磨かれた新双岩レンガを交互に設置して屋根を作ります。新双岩タイルブロックも縁取りに使用しますね。今回作る塀も同様に、新双岩系ブロックとマングローブの組み合わせで作ります。新双岩の音が好きなんですけど、倍速すぎて音が飛んじゃった。門はこれで完成でいいかな。続いて塀を作ります。柱は門と同様に樹皮を剥いだマングローブを。屋根は新双岩タイルを使いますね。壁の素材は安山岩の塀と戦力岩の塀を組み合わせて、純和風な色味で作ります。この状態だと影になっていてわかりにくいんですけど、下の新双岩タイルは石垣のつもり。後々ぐるりと城周りを囲む際にいい感じの見た目になってくれると思います。これまで1日目から8日間かけて作った和風建築の建物では、屋根に使うブロックをランダムに数種類組み合わせて、年季の入った瓦風にすることにこだわっていたのですが、今回は新双岩タイルを単独で使用しています。2日間あるとはいえお城作りで規模が大きいから仕方ないね。石垣感を出すために、塀をデコボコさせてみました。石垣の面積が大きいほど、お城の塀っぽく見えてくる気がする。9日目の今回作るのはほとんど、塀のみなんですけど、こういった細かい作業、地味に時間がかかります。
門と兵が完成しました。アイアンゴーレムさんたちも喜んでくれています。石垣まで作って、現時点で半日くらい経過しました。これだけだとまだまだお城感がないので、塀の角に櫓を作ってそれっぽくしてみます。同様の素材で櫓を作っていきます。ちなみに櫓は見張り台の役目以外に、武器庫や食料庫として使われていたらしいです。ということでこちらは小さな城下町ではあるのですが、食料庫くらいは担ってくれそうな規模感で櫓を作ろうと思います。コマンドも駆使しつつサクサク作るよ。商人さんと白熊さんが邪魔しに来ているよ。和風とは？屋根を作ります。今回は他にも違う種類の櫓を作ったのですが、以前作った建物のリメイクなので、全カット。収納スペースの多そうな櫓が一つ欲しかったんですよね。次回がこの企画の最終回なのですが、作成予定の天守閣だけだと、お城っぽさが足りない気がするので、無理やり櫓を入れ込みました。できれば本丸まで作りたいけど、1日縛りがあるので、どのくらいの規模の天守閣にするか、悩み中。1日縛りがあることで100点満点の建築ができないもどかしさはあるのですが、いつもダラダラ建築を続けちゃってるので、縛りがあるとちょっと楽しい。なんだか建築も早くなった気がするよ。気がするだけかもしれないよ。時間制限があると迷っている時間がもったいないので、とりあえずブロックを置いてみて、考えることが多くなった気がします。なぜかそっちの方がうまくいったりするよ。今は櫓の屋根裏の壁を作っています。内装は内装です。ここまでできたら9日目建築の完成です。次はいよいよ最終回。天守閣を作る予定です。次回もよろしくお願いしますね。ご視聴ありがとうございました。